はい、どうも石原です。今回の動画のラインナップはこちらです。 iPhone 13に関する最新のテックツイート情報をご紹介いたします。さらには iPhone 14は素材がチタン合金になるという驚きの情報が入ってきましたのでご紹介します。さらには指紋認証センサーは iPhone 13ではなし、 iPhone 14で再搭載かというね、リンク情報がありますので詳しくご紹介していきますので、どうぞ動画の最後までご視聴ください。またこのチャンネルでは最新の iPhone の情報や Apple に関するリーク情報、さらにはガジェットレビューなどの動画を毎日夜8時に皆さんにお届けしておりますので、ぜひこれからね iPhone 13を購入しようとか iPhone 12を購入しよう、または最新の Apple の新製品の情報なんかをね逐一チェックしたい方はぜひチャンネル登録していただいて定期的な情報収集にお使いください。はい、では本題です。僕はテック好き石原さんという Twitter アカウントをこちら運用しておりまして、こちらのチャンネルと同様に iPhone 13の最新の情報や Apple に関するリーク情報、テック系のニュースなんかの情報を発信しております。その中で最近進捗で、つぶやいた最新の iPhone 13とか Apple に関するリーク情報のツイートをご紹介したいと思います。まずね、僕自身驚いたのが Apple Watch Loop というリーク情報になります。はい、通常の Apple Watch としましてはこのようにね、角張った、多少丸みを帯びたデザインになっておりまして、これがアプローチシリーズ4です。そしてシリーズ6も同じようなデザインになっております。そして、噂によりますと、アプローチシリーズ7が角張ったフラットなデザインになると言われておりますので、アプローチ4、6以降、デザインが刷新されると噂なんですが、はい、こちら、アップルウォッチループのデザインを見る限り、もう丸型の時計のような形をしております。ループというだけあって、このバンド部分が、こう、円形にね、アップルウォッチを囲むような形になってますので、かなり特徴的なデザインになっているかと思います。ギャラクシーシリーズのウォッチみたいな感じにも見て取れますが、四角い携帯からアップルウォッチループというのは丸みを帯びて、外観上のデザインがもう丸になったようなリーク画像が出ております。こちらはですね、アップルのリーカーであります、アップルデザインがコンセプト画像として公開したものになりますが、もちろんこれが発売されるのかどうかというものもありますが、いろんな情報をもとにしてコンセプトでデザインされたアップルウォッチループとなっております。名前からしてアップルがつけそうな感じはありますが、今後ね、Apple Watch のデザインなんかはこちらのようなね、もうさらにスタイリッシュなデザインになるのかもしれません。そしてグラファイトよりもめちゃくちゃ黒に近いマットブラックのコンセプトリーク画像になります。こちらは Apple Lab という Apple のリーカーが公開した画像になります。今の現在の iPhone 12シリーズの iPhone 12 Pro とか iPhone 12 Pro Max なんかはグラファイトなので少し灰色というかね、グレーっぽい感じなんですけども、こちらのリークコンセプト画像に関しては真っ黒な感じがしてます。もちろん iPhone 12シリーズのようなもう完全にブラックというわけではなくて、マット感があってちょっと淡いんだけど、黒に近いような感じになっておりますので、今回 iPhone 13シリーズ、iPhone 13 Pro を僕は購入しようと思っておりますが、グラファイトよりもやはりかなりブラックに近いということで、ね、もう僕はね、もうブラック大好きなので、もうこのね色味になれば嬉しいかなというところはあります。さらには iCam Pro という、はい、こちらのねリーク情報のコンセプトリーク画像なんですが、これも Apple デザインというデザイナー兼Apple のコンセプトリークを公開している方なんですが、こちらのiPhone 12 とか iPhone に装着されて備わっているこのカメラを GoPro のようにスマートフォンからカメラ部分だけを取り出したというねコンセプトになっております。これね、僕ね GoPro をね使ってね Vlog チャンネルを運用してるんですけども、やはりね iPhone 12の方が画質はいいです。やはり GoPro ももちろんいいんですけど、質感とか色味なんかもね、この iPhone 12シリーズで撮った、こちらの動画で Vlog で iPhone 12 mini で全編 Vlog 撮ったということでね、ちょっと Vlog 撮影してるんで、ぜひねチェックしてみてほしいんですが、かなりね綺麗なんですよ。なのでこの部分だけ、この部分だけ取り出して、Vlog カメラとして使えればね、これに越したことはないかなという感じでありまして、同じく YouTube のガジェット系のチャンネルの
ホトピーさんも、あ、これいいですね、みたいな感じでツイッターで反応いただいたりして、僕もね、このアイカムプロ、もしね、発売されるなら、ぜひ欲しいと思えるぐらい素晴らしいコンセプトリーク画像になっております。まあ、こんな感じで、テック好き石原さんの方では、いろんなね、アップのリーカーとか、海外メディア、もちろん、日本メディアの iPhone マニアさんとか、ギズモードチャンネルさんとか、ゴリミーさんとか、Mac お宝鑑定団とか、いろんなところがね、収集しておりますので、その辺の情報を僕なりにこうね、ちょっとピックアップして、最新の進捗情報としてお届けしておりますので、ぜひこちらのね、Twitter の方もフォローください。はい、そして iPhone 14は素材がチタン合金になるというね、噂になっております。こちらは海外メディアであるマックルーマーズが報じた内容なんですが、来年の iPhone 14シリーズ、これに新しいチタン合金の、まあ、素材が使われるということになっております。もちろんこれはハイエンドモデルに関して、まあ、搭載される、まあ、使われるのではないかと言われているということです。これは新しい投資家のレポートで公開されているようです。で、そのチタン合金の使用については、2022年の iPhone シリーズのそのケースの素材で使われるんですが、このケースの素材に使われるチタンフレームは、なんとフォックスコンが独占的なメーカーとして、まあ、生産に関わるのではないかと報じられております。まあ、もちろん、この海外メディアのマックルーマーズが報じた内容のこのチタン合金が iPhone 14で採用されれば、はい、そうです。iPhone では初めてチタンが使われるという状況になっております。今までのモデル、iPhone 12シリーズでは、iPhone 12、iPhone 12 mini がアルミニウム、そして iPhone 12 Pro、iPhone 12 Pro Max がステンレス製となっておりましたので、このチタン合金は初となります。で、こちらの記事にも書いているんですが、そのチタン合金は指紋が目立ちすぎたりするとか、まあ、デメリットの部分もあるということなんですが、これらをまあできるだけ改善した形でチタン合金を搭載した iPhone 14に発売に向けて Apple が準備していると言われております。また、Apple は2022年に iPhone のスーパーサイクル、つまり通常よりもかなり多くの方々が新しい iPhone にアップグレードする年だと見込んでおりますので、その最新モデルに期待をかけて2022年の iPhone がフルリニューアルして発売される見込みだとしております。もちろん最新の iPhone 13については iPhone 12のフォームファクターを利用することになるという可能性が高いので、チタン合金は使われずに iPhone 13 mini、iPhone 13にはアルミニウム、そして iPhone 13 Pro、iPhone 13 Pro Max にはステンレスが使われる見込みが高いとされております。はい、それに伴って同じく海外メディアのマックルーマーズが報じた内容なんですが、iPhone 14の最新の噂をまとめてみますと、iPhone 13の指紋認証センサーの搭載、非搭載についても触れられているのでご紹介していきたいと思います。iPhone 14の最新の進捗の情報によりますと、タッチ ID が搭載する見込みが高いということになっているんですが、今年発売の iPhone 13ではなくて、サイドボタンまたはディスプレイ内、まあディスプレイ埋め込み型の指紋認証センサーが実装される可能性が高くなっていると報じておりますので、iPhone 14には iPad や第4世代のようなこのね、電源埋め込み型のタッチ ID になるか、指紋認証センサーのこちらね、ディスプレイ埋め込み型になる可能性はあるんですけども、今回の iPhone 13よりも少なくとも iPhone 14にはタッチ ID の搭載の可能性が高いと報じております。で、また少なくとも一部の2020年モデルの iPhone、まあ多分 iPhone 14 Pro、iPhone 14 Pro Max になると思いますが、こちらはノッチがなくなって、代わりに、まあ、Android なんかがね、よく使っているというか、まあ、機能的に実装しているパンチホール型になるのではないかと言われております。また、サイズラインナップについても進捗の情報が出ておりまして、iPhone 14シリーズ、まあ、仮ですね。iPhone 14シリーズについては、まあ、2022年ラインナップは 5.4 インチサイズが廃止になって iPhone 14で iPhone 14 mini がなくなると言われております。それを加味してラインナップ予想によりますと、2つの 6.1 インチの iPhone 14、そして2つの 6.7 インチの iPhone 14がまあ提供されラインナップされるのではないかと言われております。つまり 6.7 インチの iPhone 14 Max と 6.7 インチの iPhone 14 Pro Max、 そして 6.1 インチの iPhone 14と 6.1 インチの iPhone 14 Pro みたいなラインナップになるのではないかと予測されております。はい、ということで今後もこのチャンネルでは最新の iPhone 13の情報を毎日お届けしておりますので、ぜひチャンネル登録していただいて iPhone 13が発売されるまで定期的にチェックしてください。また発売後にも iPhone 13のおすすめの設定やアプリの使い方、そしてレビューなんかの動画もアップしていますので、ぜひ
ご期待ください。本日も最後までご視聴ありがとうございました。はい、ではまた次回の動画で。